listening to Shibuya Cross FM. Swingin', swingin', swingin' your dream. こんばんは。9月17日アーティスト M のお時間です。キャプテンの田谷陽一郎です。バキュン。そしてこんばんは、マネージャーの小室ゆらです。はい、この番組はですね、夢に向かって走り続けるアーティストを応援する応援エンタメバラエティです。はい、そして一緒にアーティストを応援してくれるハリニューズです。はい、はい、せーの。それではアーティスト M スタート。今日のカリニューブの担当はお嬢とアミティです。はい、こんばんは。カリニューブのお嬢とアミティです。わ、長いてんちゃんみたい。てんちゃん周りをね。てんちゃん、はい、いないんで今日よろしくお願いします。お願いします。てんちゃんは何、時間間違えたのかな。はい、そうです、そうです。はい、というわけで、はい、では早速コーナーに参りましょう。はい、今日のコーナー、最初のコーナーは、はい、小室ゆらさんを知りましょう。イエーイ。ということで、先週に引き続きですね、またしれっと、はい、あの番組冒頭、進行していただいたんですけど、2人目のあれですね、あの本3級に入りましたポンチさんの、代行ということで、はい、2人目の MC の方、小室ゆらさん、はい、今回は小室ゆらさんについて、はい、いろいろ知って、これから仲良く番組をやっていきましょう。はい、ということでございます。仲良くしてください。はい、はい、まずですね、基本的なプロフィールをいくんですけど、はい、プロフィール、名前が小室ゆらさんということでね。はい、小室ゆらです。はい、まあいわゆる TK の、あ、TK のことですね。そうなんですよ。はい、でも実は、はい、TK のつながりがないんですよ。ないんかい。ないんかい。ないんかい。そこはちょっとないんですよ。ないんかい。あるのか。でも結構あれなんですかね、小室っていう意味は僕はあんまり会ったことないんですけど、あ、本当ですか。まあ、でも結構いる気がする。周りいます、ね、どうですか。いや、いないです。ないですね。初めてです。初めてです。レアキャラ、レアキャラ、レアキャラ、レアカメラ。本当ですか、やった。で、はい、生誕、生誕、誕生日、誕生日が、はい、1996年の3月10日ということで、そうです、うん、これ、はい、松田聖子さんと同じ誕生日なんですよ。おお、松田聖子さんといい、まあ、生まれ変わりではないですね、まだ。そうですね、はい、まだまだ生まれ変わりで、あれですよ、この番組、はい、僕とフォンチーさんが日頃、はい、あの元々やってるじゃないですか、はい、僕はモーツァルトと同じ誕生日で、はい、フォンチーさんは、バッハだっけ、うん、同じ誕生日。すごい。もうモーツァルト、バッハがお送りしてる番組です。すごい音楽番組。すごい、生まれ変わりですか。今が26歳です。6歳ということで、うん、はい、結構あれですね、フォンチーさんとか、うんうん、ヨネズさんに比べるとカリニウムに近い年齢の、うんうん、確かに。そうですね、私が今25で、はい、でも同い年かなって思ったんですけど、最初でした。あ、はい、さっき同い年ですって。そうか、あっ、言ったんですけど、はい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 、私誕生日来たら、26になるんですよ。そっか、はい、なるほど。同い年じゃなかった。聞き方が今年26なのか、そうそうそう、今期26なのかによって、あ、それですよね。学年で言ったら1個ずれてるっていう感じですね。あれ、お嬢も早生まれだから。そうです、2月なので、ちょうど丸 1年ぐらいしたんです、ね、惜しくなかったですね。そうなんです。
めっちゃ同い年のテンションで行ったんですよ。それ後でさ、ちょっとあの時タメ語だったんじゃないの。やばい、怖い。言わないですよ。そういうやつだね。あの年上だって分かったとた。そうなんすねみたいな感じになって。上だったかみたいな。アミティからすると4歳、4歳年上ですね。あ、じゃあ中学校は合わなかったやつだね。そうですね、はい、うわ、中高校1年生の時に小6ですよね。あ、違うか、中1か。そうだ、ん、あ、いや、5個上じゃない。5個ですか。5歳差。ここ、私が4。あ、そうだ、そうだ、5歳差だ。はい、ということは小学校6年の時に2年、1年生、1年生、はい、クソガキじゃねえか。いや、それを言ったら僕が成人した時ぐらいに生まれてるもんね。確かに。そうだ、俺が成人した時2歳とかだからね。そうですね。ぶん殴ってやろう。怖い、怖い。はい、そしてですね、はい、出身地が群馬県ということで、はい、そうです。でしかもこれまだ在住っていう、ね、そうですよ。群馬からはるばる、はるばる渋谷の皆さん、群馬からはるばる来てます。群馬県って どのあたりですか。え、もうだって埼玉越えてすぐですよ。埼玉越えてすぐ、はい、遠い。だから東京、うん、埼玉、はい、群馬って感じですか。あ、そうです、そうです、そうです、うんうん、なるほど、なるほど、うんうん、意外と近いですよね。近いのかな。近くは遠いないですか。なかなか通うって大変じゃないですか。いや、でも普通にドアというドアで2時間ぐらい、うんうん、なんで、もう全然近いです。飛行機ですか。普通に電車です。電車で来てます。だって僕あの飛んで埼玉のイメージで群馬を見てるですよね。なんか皆さん、はいはい、あの埋蔵金埋められてるとこですよ。未開の地なんで。未開の地ですよね。未開の地。あれは群馬県民としてはどうなんですか。あ、でもなんかいじられてちょっと嬉しい面はある。あ、そうなんだ。そうです、群馬県民ちょっとド M なんで。あ、どう、そうなんだ。そうなんだ。ちょっと嬉しい。そう、僕はね、群馬で言うと、はい、あの長野県の右下ぐらいにあるのかな。はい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 。右上、右下、下ですよね。はい、そうです、そうです。あの昔、軽井沢っていう場所があるじゃないですか、はい、あの、はい、に行った時に軽井沢自体が長野県なんですけど、はい、旧軽井沢っていうところが群馬県なんです。そうなんです、ね、だその軽井沢がちょうどその軽井沢という地名が、長野と群馬の間あたりに、そうそう、ちょうど間にあるんですよ。そうそうそう、だから軽井沢の一部を担ってるんです。でも旧軽井沢はでも流行ってるのは軽井沢です。そう、流行ってるのはあっちなんですけど、うん、担ってるんです。そうだって9って言われてるからね。確かに。もともと軽井沢だったってことなのかな。あ、でもなんかこう全部ひっくるめて軽井沢だったんじゃないですか。だからもともと群馬県に軽井沢があったんだけど、うん、ちょっと群馬じゃちょっと軽井沢を背負えないんで、うん、すいません、あの新しい軽井沢ちょっと長野の方で作ってもらっていいですか。え、悲しい。うち9でいいですかみたいな。9 いや、もう元軽井沢みたいな。脱退したグループみたいな、はい、そう、群馬県 で、はい、で身長が160センチ、うん、おです。160センチ、あんまりうちはいないですか。160代が割と少なくて、うちのその MC もそうだし、はい、カリニウムの歴代のメンバーもなんか小さいか大きいか極端なんですよ。身長150センチ前後の子たち、もしくは身長163、4ぐらいの子たちみたいな。え、でも160って結構平均身長みたいな感じしないですか。割とそうですね、158から160ぐらいが平均なんですけど、はい、もうどっちか、もう超えてるか下かどっちか。ハニューはですね、選別してるあの S ディレクターがですね、変わった子を入れるんで。身長も偏る。先週も話しましたけど、はい、あの歴代で一番多い血液型が AB 型っていう。一時期5人中3人 AB 型っていう。やばえ、じゃあもう平均を入れないんだ。平均はいないんですよね。知識的なレベルも平均はいないですね。ですね、偏って頭勉強も基本的に頭いいか悪いかですね。
極端なんですね。いい子はなんか抜き打ちテストしても90点ぐらい取るんですけど。そうすごい極端じゃないですか。極端なんですね。面白い。そして趣味が、はい、音楽鑑賞、映画鑑賞、はい、晩酌。そうです。お酒が大好きです。イメージが意外って言われるんですけど、結構なんか好きなお酒、ビールだったりとか日本酒だったりとか、しかも毎日飲んでます。今も飲んでます？あ、今飲んでないです。さすがに常にかと思います。常にだったらちょっとやばいですね。もうちょっとテンション高いかも。はい。すごい。何が一番好きですか？一番好きなのはやっぱり冬場に飲む熱燗。渋い。塩ですか？なんか塩で飲んでたら母親にやめろって言われたんですよ。いや、まあ、塩で日本酒行くようになったらもう末期ですよ。やめろって言われたんです。せめて天ぷら入れてくださいそこに。確かに。カリニウムだとてんちゃんがちょっと飲むか。お酒好きなのはてんちゃんですね。私たちは全然飲まない。そうなんですか。普段はもう全然じゃあお酒飲まないですか？飲まないです。付き合いで飲むか、はい、ここ二人でとかだともうノンアルコールです。もうカルピス。そう、カルピスでめっちゃ酔う。ちなみに私もです。あ、ノンアルですか？私もあんま飲まないですね。まあ本当に付き合いでっていう感じなんで、あ、じゃあもうベロベロに酔っ払ったとかもない？僕全然あれです。仕事すっごい疲れたなって思って、一人でフラッと焼肉屋に入って、はい、すいません、黒ウーロン茶って。健康的。そうだ、ピッチャーでもらってもいいですかみたいな。ピッチャーでウーロン茶。そうなんですか。じゃあここの3人で仮に飲み行ったとしたらもうノンアルですね。ああ、そうですね。そうですね。なんか、もう普通にご飯って感じ。ご飯食べに行く。はい、やっぱだからお酒飲んでる時間が好きなんですか？好きです。なんか酔いが回っていく感じが好きで。酔いが回っていく、はい、なんかだんだんちょっとテンションが高くなったりとか、うんうんうん、そうするとなんか世の中のこう万物に対して優しい気持ちになれるんですよ。それ酔わないと優しくないってことですか？常にイライラしてるとか、ね、攻撃的みたいな。いろんなことがある世の中なんで、こう万物に優しくあるために飲んでます。もう1日1回寝る前に飲んでます、ね。あ、なんでみんな晩酌なんですか？だから多分1日の疲れとか、多分嫌なこととか、うんうん、その日々のストレスとか洗い流すんじゃないですかね。はいはい、あ、アルコール消毒みたいな。除菌ですね。除菌雑念除菌する。そう除菌するんですよ、そのアルコール除菌。なんかまあ必ず結構もう晩酌する人は結構その多いですよね。だ僕でも多分いい酔い方ができるタイプなんだと思う。いいっていうか気持ちよくなれるタイプで、僕飲むと頭痛くなっちゃうタイプで。辛いですね。だそうするとなんか飲むと一日が終わっちゃうんですよ。あ、終わっちゃう。飲むともうその日全部それ以降は何もできなくなっちゃうんで、ね、なんかもったいないなって思う、うん、っていうので、まあ、4、5年ぐらい前ですかね、はい、親戚 の, おじちゃんおばちゃんたちの集まりの時に、そう、陽一郎は酒飲まないのかと言われたから、はい、僕飲まないんですよあんまりって、うんうん、なんかお酒飲むと一日が終わっちゃう感じがしてっていう話をしたら、奥の方でおばさんがこうビール片手にお酒を飲んで一日が終わるならいいじゃないって。めっちゃかっこいい言ってました。多分お酒を飲んでも一日が終わらないんでしょうね。いろいろあって。なるほど深い。結構意外ですね。なんかあんまお酒いかなそうな、うんうん、確かに。なんか私会う人にみんな酒飲まなそうって言われるんですよ、うんうん、最近教習所に通ってるんですけど、うん、教習所の教官にもいやー飲まなそうだけど飲んだって言われて、うん、飲みますって言ったらすごいびっくりして、もう補助ブレーキ踏まれちゃったんですよ。なんかモコモコした上にキャラメルかけたやつ飲んでそうです。でもなんかアミティがそれ飲んでそう。あ、本当ですか、うん、なんかわたあめとか。わたあめ。私は、はい、ヤクルトが大好き。ヤクルト信者だからね。ヤクルト飲んだらもう元気になる。大丈夫だ。それ多分違うやつだと思った。違う、本当に
ヤクルトと R1 を飲んだら、もう私は一日元気になります。元気ヤクルトと R1 は元気になる作用ないんだよ。健康になる作用はあるけど、別に元気になる作用じゃない。よく眠れる。それはだからただ思い込んでるだけだよ。お嬢も全然飲まないもんね。私全然飲まないですね。じゃあ今までお酒、はい、でも飲んだことはありますよね。あ、もちろんもちろん飲んだことはあるんですけど、あの弱くて、で美味しく飲めるのが2杯まで、はい、あ、でも2杯結構ね、うんうん、え、いけますか。いや、2杯は早いんじゃない。すぐ顔に出ちゃうから。1滴も飲めない人とかもいるじゃないですか。あ、いますね。一応なんか付き合えてだったら飲める程度ぐらいですかね、はい、なるほど、そしてそして、はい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 、特技がですね、バイオリンとコルネット、はい、そうです。コルネット、コルネットってコロネみたいです。知らないですか。コロネってことですか。コロネじゃないです。コロネはパンです。コルネットってあのトランペットあるじゃないですか。はいはいはい。トランペットがうんってなったやつ。いや、トランペットうんってしてもトランペットですよ。縮まったトランペットです。え、でも本当本当ですよね。ギョンってなって本当にトランペット、うん、本当に絶対だな。絶対だ。トランペット、うん、コルネット。あ、そうなんだ。そうそうそう。だちっちゃいんです。かわいい。それはなんすか。いじめられてる。誰かこう部長とかにこう。お前これだって。違います。なんかでも本当私もこれコルネってやったのって小学校のあの鼓笛隊とかあるじゃないですか。はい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 。あれでトランペットをやりたかったんですよ、長い方。だけどなんかその人数が多すぎてやっぱうんの方になっちゃった。あ、じゃあコルネットはコルネットとしての作用があるわけですね。作用、うん、あの音が違うとかっていうことですよね、やっぱり、うん、若干柔らかい、ま、まろやか。若干しか変わんない。若干しか変わんないだったもん。トランペットでも本当にまろやか。本当に柔らかい。トランペットでよくないそれ。いや、ダメダメです。なんか微糖みたいな感じですよ。へ、ね、いい音、いい音、いい音ですよね、うんうん。まあでもね、今日たまたまみんな音楽の、はい、そうですね、経験者、吹奏楽とかやってたってことね。そうみたいですね。まさかその辺の共通点があるということで、うんうんうん、はい。じゃあまあプロ簡単なプロフィールはここまでということで、はい、こっからはですね、はい、アンケートをもとにいろいろお話を聞いていこうと思います。はい、アンケート答えましたよ。まずですね、よいしょ、はい、よいしょ、芸歴がなんとですね、はい、19年ということで驚愕、すごいすごい。これだってフォンチーさんも15年とかでって言ってましたからね。先輩を越しちゃった。あら、あ、19年ですよ。長い。そうです。19年というと、そうですね、僕が20年ちょっとぐらいなんで、はい、うんうん、ほぼほぼ変わらないかもしれないですね。あ、本当ですか。あら、あら、同期ぐらいですね。ほぼ同期。すごい。19年ってことは、7歳ぐらいからやられて。小学校1年生からです。小学校1年生から。小学校1年生何やってたんですか。小学校1年生で、あのなんか CM とかに出演してました。あ、子役さんみたいな、子役みたいな感じで、はいはいはい、あのハッピーセットの CM とか。ハッピーセットに出てました。見てたかもしれないです。本当ですか。確かに、うん、でも多分そう、プリキュアの枠とかで流れるやつでしたね。ハッピーセットの CM でわーってやってるやつ。いや、なんか私が覚えてるの、名探偵コナンのハッピーセットがあったんですよ、うん、はい、それでなんかすっごい可愛い探偵の衣装みたいなの着せてもらって、うん、でそれでもうやったぜ、やったんすよ。小学校1年生の時やったぜ。強いって。まあでも19年だいぶ、ね、長いね。だもうほぼほぼ青春時代は、そうですね、芸能界にいましたね。だから部活とかも、なんかそのインターハイとか大会があるような部活入れなくて、はい、でも吹奏楽、吹奏楽本当にちょっとがもう入部してる期間もう半年ないぐらいですよ。あ、そうなんですね。そう、ただアルトサックスがやりたすぎて入ったんですよ。ほうほう。1年生の4月に。だけどサックスもやってるんですね。あ、そうです、そうです。アルトサックスもできるんですけど、やったんですけど、
もうやっぱりそのオーディションとかが入っちゃうと出られないからやめちゃって。なるほど。俺なかなかね、確かにね、子役をやられてる方とかはね、結構なかなかこう学校との両立が難しい。そうなんですよ。特に高校生とかになってくるとね。ああそうですね、うんうんうん、結構なんかテスト期間とかにかぶっちゃったりとかすると結構悲惨でした。でももう一回受けさせてもらったりできたんで、それでなんとか事なきを。あの頭脳的なものはどうなんですか。頭脳的なもの偏差値多分40ないぐらいじゃないですか。40ないとかあるんですか、偏差値。なんか偏差値ってある程度だよね。あの別に低ければ低いほどとかじゃないよね、あれ。確か多分何、いくつからいくつまでぐらいしかないよね、偏差値って。そうですね。でもなんかでもあんまりそう頭いい高校とかじゃなかったんで。あ、勉強は、じゃあ勉強苦手です。苦手。うん、なんかその中でも得意なのは、得意なのは英語とか、英語とか、語学系です。英語はペラペラですか。英語はペラペラじゃないです。だけど英検2級は持ってるんですよ。あ、すごい。英検ってどれぐらいだっけ。英検は3級からなんか筆記だけじゃなくて、ああ、こう対面の面接の試験も入ってくるんですよ。ああ、だからちゃんと喋れなきゃいけない。学年でなんか私英検2級持ってるからみたいな、うん、そういうのを言ってくる女子は英検2級ぐらい。あの、いたんですよ。いたんですよ、学校で。私英検取ってるからみたいな。英検2級はで、なんか僕が確かなんかすごい下の方のやつで、うん、そんなの英検に入らないとか言われて。まあ多分その喋る試験がないから英検じゃないって言われてたのかも。4級とか、そうかな、多分5、4ぐらい。5、4。高校卒業レベルですよね、うん、確か英検は2級。私は落ちたんで、2級。じゃあ少なくともアミティよりかはできるってことだね。私は準2級まで取りました。準2級。でも準2もだってね、面接ありますもんね、うん、そうです、うんうん、I'm nervous って言って。めっちゃ緊張。受かった、受かった。どういうこと。I'm nervous だけで受かるの。あの、なんかみんなは調子いいですみたいな感じでこう流すんですけど、私は I'm nervous って言ったら、おお。それで受かった、それで受かった。ちょっと違ったんだ、やっぱり。僕はあれですよ、学生時代とか、その後バンドやってた時代とか、すごいこの外国人の方に道を引かれるんですよ。なんかめちゃめちゃ人いっぱいのに、僕の方に向かって歩いてきて、聞いてくるんですよ。だから一回、お茶の水の、多分あの楽器、まあ僕が楽器持ったからなんですけど、なんかチラシを見せて、これを買いたいんだって、おそらくですよ、僕わかんないんで、これを買いたいんだっておそらく言ってたから、あ、オッケーオッケーっつって、This station in 1 station 2 station 3 station down って言って、ダウン、Go straight、 Oh, guitar shop って言って、 Oh, OK って言われて、絶対分かってない。でも伝えたいことなんとなく分かるかなと。確かに。そういう英語で乗り切ってきた男ですから。あー、でも確かに。でも2級あるからって喋れるかって言われたら喋れなくて、うん、この前新大久保に行った時に、なんか道聞かれたんですよ、韓国人の人かな、分かんないんですけど、なんかあの英語で聞かれたんです。で、なんかここのお店に行きたいってこう、はいはい、iPhone を見せられて、一緒じゃないですか。で、それで、あーって自分の iPhone でも調べて、そしたらなんか2個先の信号を右とかだったんで、はいはい、あ、2信号って言ったんですよ。で、そしたら信号はって言われたから、え、なんだっけ、なんだっけ、あ、トラフィックライトって言って、なんとか通じました。あー、すごい。もうなんかトラフィックライト分かってたら大丈夫だよ。私はこうやってやっちゃう、多分。これライト2マークみたいな。俺よりひどいっすね。言葉走ってないだよ。なるほどね、うん、まあでもそれでも英語が一番得意。得意です。ねえ、うん、なるほど、なるほど。で、まあ芸能界を始めたきっかけは、はいはいはい、新聞広告を見て母親が応募したと。そうです。あ、じゃあもうきっかけは、まあ、あんま覚えてないって感じなんですね。きっかけはそうですね、お母さんでした、うん、連れてかれたらハッピーセットって感じ。いや、でもなんかそのなんか新聞広告にあったらしいんですよ、思い出作りしませんかみたいな。はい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 。でそこで写真を送って、うん、でなんかわかん、なんか連れてかれたのかな、わかんないんですけど、なんかいつの間にかいました。へー、そうなんだ。
まあでも結構子役の子とかってそういうきっかけの人多いですよね、うん、言いますよね、うんうん、本当にそんな感じで始まりましたね、はい、ハリニューブのメンバーはなんか気になるところあります？はい、はい、ちょっと戻っちゃうんですけど、はい、あのその晩酌が趣味ということで、はい、私炭酸が苦手なんですよ。あ、はい、なんでそのデートで一番最初に飲んだら正解かつ炭酸が苦手でも正解なお酒って何ですか？それはね、晩酌をする人に聞く問題じゃないかな。晩酌はちょっと違うんだよ。そうですね、でも炭酸が苦手だったらでそんな強くないお酒ですよね。そうですね、なんか炭酸が本当に苦手で。あ、じゃあ炭酸が入ってなければいける。そうですね、多分。じゃあもう日本酒飲んじゃいましょう。あー、え、1回目からいいんですか？もう1回目から飲んじゃったら、あの、カポってやつ。そう、そう、あの、ワンカップ大関。そう、カポってやつ。それは好かれますか？なんか私ちょっと今後に備えておきたくて。ああ、いやなんか、あ、親しみやすいって思った。うん、そう、なんかあ、面白いなって思われるかもしれない。そうそうそう、あ、面白い女って面白い女わかりました。じゃあこれでそう、カポ、カポっていうやつで。わかりました。じゃあカポっていう日本酒くださいって言えばいいんですか？そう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 。あ、アミちゃん何するって言われて、うん、あ、わかりました、ありがとうございました。晩酌の人に聞く質問じゃないかな、それは。あ、そうなんだ。カクテルとかだよね、多分。あ、そうですね、多分。違うんですか？うん、あの洋酒か日本酒かとか、うんうんうん、あ、なんかカシオレとかってなんか普通じゃないですか。あ、そうですね、うん、だからやっぱりカポかな。なるほど、わかりました。なんかアミちゃん本当にやりそうだよね。嘘ですか？あ、嘘ついてるね。だからカポってやつね、その後指輪にもなるから。あ、そうそう。あ、確かに。そうそうそう。あんまり適当言えないから、ね。本当にやっちゃう。続いてお嬢は何かあります？はい、なんかゲームも好きって。あ、ゲーム好きです。はい、ことなんですけど、はい、何好きですか？あ、どんなのやってます？あの、なんかソーシャルゲームがすごい好き。あ、スマホで。スマホゲーム好きで、はい、なんかすごい極めたやつって言ったら、うん、あの第五人格っていう。おー、あー、有名ですよね。知ってますか？はい、知ってます、知ってます。あのデッドバイデイライトの、はい、なんかあのちょっと優しいバージョンみたいな、はい、なんか鬼ごっこみたいなやつですよね。あ、そうです、そうです、そうです。4人で、はい、ハンターから逃げるみたいなやつ、はい、あれをなんかもう一時期も10時間ぐらいやってて、なんか暇があれば第五開くみたいな、で友達と電話しながらやるみたいなことをやってて、すごい、10時間はすごい。そう、あとなんかお仕事させていただいてるんですけど、はい、あのコロプラさんの白猫テニスっていうアプリゲームがあるんですけど、それはそれをやるためだけに iPad を買いました。なんかスマホじゃやりにくくて、やっぱでっかい端末でやりたいと思って iPad を思いつきで購入するくらいやってましたね。すごい、結構ガチゲーマーですね。なんかそれ聞いたら、基本的にはそのソーシャルゲームというか、ソーシャルゲーム、スマホとか iPad でやる、はい、そうです、そうです。あれですか、あの5本の指使う人ですか？こうやってこうやってゲームやる人じゃないですか。そ、僕とかはね、あのPUBG とかでもこうやってやって一生懸命こう、はい、人差し指やっと使えるかなみたいなところですけど、人差し指でも私親指です。いや、もういるんですよ、5本の指使ってこうやって、魔術師みたいな、スタンドみたいのに立ててね、こうやってやる。やばいですね。それではないですね。人差し指使ってできるんですか？あ、なんか人差し指も、はい、この上の部分のボタンを押すのに使うために、なんか人差し指用のなんかこう LR のボタンを押せるやつとか売ってますよ、ね、あ、そうなんですか？あ、ありますね。え、じゃあタヤさんも結構ガチじゃないですか？いや、僕はどっちかっていうと、一応一通りやるんですけど、だいたい落ち着くのは三国志とか。なるほど。っていう、うん、夜な夜な家で街作ったりとかしてます。パソコンでこう街作って、おーみたいな。え、それはもう終わりがあるんですか？終わりはないです。あの僕が今やってるシティーズスカイラインっていうパソコンのゲームあるんですけど、はい、大体あのパソコンのスペックの限界が来て、カッコカクになって終わる。終わりがないんで、終わりがないんで、カッコカクになって、はい、なんか、おかしくなってきたってなったら、新しい街を作り直すみたいな。あ、ね、あ、なるほど。なるほど、更新されていくっていう感じなんですね。そうですね。ソーシャルゲームですね。ソーシャルゲームです。でもなんかソシャゲとかで言うとあれか、はい、マイクラとかはソシャゲではないのか。うーん、
でもスマホでも一応できるはできるんで、うんうん、カリウムのみんなでやってたよね、マイクラ。あ、やりました、うん、マイクラここでも。え、そうなんですか。はい、そうそう。え、アミちゃんゲームできるんですか。はい、得意です。あ、だってあの一時期あれだもんね、ずっとポケモンを持ち歩いて、スイッチでやって、本番始まる何秒前までやってました。やばいやばいやばい。そうなんだ。なんか勝手なイメージで、あ、できないみたいな感じかなって思ってた。結構ガチでやるんだ。あ、まあ、下手ではありますけど、うん、でも好きです、好きです。そうなんだ、はい、そうか。ね、というわけで聞いてきたんですけど、はい、もっとね、本当にいろいろ聞きたいこといっぱいあるんですよ。そう、めっちゃ、うんうん、アンケート答えます。悩みは YouTube がなかなか伸びない。そう、伸びないんですよ。 YouTube やられてるんですね。 YouTube やってます。 YouTube 何やってるんですか。え、なんかお尻で風船割ったりとかしてちょっと体張った系なの。体張った系をやってて、でもお尻で風船割るのが結構思いのほか再生数が良くて、そうだからなんかみんな見てください。お尻で風船割ってるやつが。あ、そう、お尻で風船割る人。くるみ割ってる人はよくいますけどね。うんうん、くるみ割ってる人いるんですか。そうそうそう、でもギネスですよね。ギネスとかでやってる、うんうん、お尻の穴とか破壊されないんですか。あ、え、どういうこと。そんなあんなピンポイントではやらないと思う。でもいろんなものを割っていこうかなって思って、いろんなものを割っていこうかな。でもなんか限界があるん、やっぱりあの会計とか割れないから。会計、あ、会計とか、お会計とか割れないから。お会計が割れないってどういうことですか。あ、割り勘とかできないっていうことです。あ、うん、これは今ボケたのかな。ごめんなさいね、初めましてなんでね、ちょっとあのボケの角度がわからなかったですね。すいません、ちょっともうちょっと次には突っ込めるようにしておきます。はい、はい、というわけで今は他にもいろいろ聞きたいんですが、はい、ここで、はい、はい、曲、はい、はい、それではここで1曲お聴きください。月見宮さんでヘイジェニーです。ヘイジェニーアピートに乗せて弾けるワディンワンフォーワン、2回タクのディンラッシュほら目の前、部活動に参りましょう。今週の部活内容は、はい、クラシック音楽クイズバトル、イエーイ。ということですね、今日 MC に入っていただいている小室さんも、はい、バイオリンとコルネット、そしてアルトサックスが得意ということで、はい、うん、まあ、クラシック音楽というか、まあ、吹奏楽経験者なわけなん で、うん、今日はね、たまたまお、あの、カリニューブの2人も、はい、たまたまというか、てんちゃんがいないだけなんですけど、そうですね。まあ、クラシック音楽経験者ということで、うん、精通してる。番組はたまにこういうクイズ番組をやるんで、はい、今日は久々にクラシック音楽知識バトル、はい、今回は3人とも経験者ですから、これはかなり高度な争いが、もう本当にだからちょっと採点もシビアにいこうかなと。シビアなんだ。では、はい、まあ、大体中学生、うん、高校生ぐらいの音楽知識でいこうかなと思っております。やばい、やばい、これ正解しないとまずいぞ。では早速いきましょう、はい、第1問、はい、フォルテッシモの意味は、あ、フォルテッシモの意味は、まあ、これはね、音楽やってる方でしたらですね、
マミティなんてこれミスったら現役音大生ですからね。私もダメだもん。うん、卒業できないです。サイン取れないですね。うん、さて皆さん書きましたか？はい。じゃあいきます。せーの、ドン。とても強く、とても強く、超強く。まあ一応ですね、とても強くなんでまあオッケーでしょう。そうですね、フォルテが強くで、はい、はいはい、フォルテッシモはさらに強くでね、とても強くね。はい。では続いていきましょう。はい。はい、続いてはですね、八部九符を書きなさい。はい。八部九符を書きなさい。まあ、全九符、四部九符とあるんですけど、八部九符ですね。八部九符。八部九符です。まあ結構ね、バンドとかやってるとね、これは結構八部九符とか四部九符はね、出てきますね。出てきますね。はい。ではいきます。せーの、ドン。ドン。あ、てかね、さっきから小室さんはね、こっちです。こっちです。こっちに向けて。ここにカメラが。だから遠すぎてちょっと見えないです。はい。お嬢とアミティは正解です、はい、この Y に点がついたようになってて、これはしかもこれ見えますかね、この音符の方ですね、休んでないです、これ、ね、おはようみたいな休んでないです、これ休んでなかった、そう、残念ながら正解です、それだ、うわ、じゃあちょっと角度を変えた、はい、角度を変えたクイズに行きます、はい、はい、お父さんお父さんで有名な魔王、うん、作曲したのは誰でしょう、あ、わかります、これマイファーテルですね、ドゥルルドゥルルドゥルドゥルドゥンドゥドゥドゥンの、はい、魔王でございます、あのピアノやばいやつ、そう、ま、あのもうずっと連打ですね、はい、あれ多分今にあれでしょうね、今の音楽でやったら完全にメタルでしょうね、確かに、はい、では行きましょう、せーの、ドン、シューベルト、シューベルト、ビバルディ、ルビあ、シューベルトか、正解はシューベルトです、ビバルディって誰ですか、ビバルディもいますよ、春の人、春ですね、バイオリンの、はい、ちなみにこれビバルディが18歳の時に作った曲だそうです、あ、そうなんですか、18歳であんな曲作ってんだねえ、ビバルディ、あ、シューベルトが、あ、そうそうそう、そう、あ、シューベルトが18歳の時に作った、すごい、え、じゃあ関係あるってことですか、あ、違います、シンプルに間違えただけです、あ、そういうことです、はい、あのビバルディが18歳の時って言っちゃったから無意識に間違った正解かなって思っちゃった、ごめんなさい、はいはい、続いて、はい、じゃあこれいこうかな、はい、ショパン、モーツァルト、バッハ、ベートーベン、ショパン、モーツァルト、バッハ、ベートーベン、生まれた順番に並び替えなさい、うわ全然わかんないちょっと待って、いやこれはめっちゃ簡単です、ショパン、ショパン、モーツァルト、バッハ、ベートーベンです、あ、バッハ、ベートーベン、これはね、あの各あの作曲家さんの曲の雰囲気というか特性を見ればもう年代がわかる、まあ、もう一回言ってください、4人、バッハ、モーツァルト、ベートーベン、ショパンです、あー、これむずいな、いや、これはもう、はい、アミティはもちろんですよね、多分大丈夫です、もうこれは大丈夫だ、これやばいかな、これむずい、これぜひね、大学の先生はみんなアミティの答えに注目してください先生なんか一時期先生やってたよね、やってました、あ、教育実習で、教育実習で、生徒の皆さんぜひ見てくださいやばいやばいやばいではいきます、せーの、ドン、はい、バッハ、あ、2人一緒ですね、バッハ、モーツァルト、ベートーベン、ショパン、うんうんうん、もう娘ですかモーツァルト、バッハ、ベートーベン、ショパン、はい、あー、なるほど、じゃあ最初の2つが違うのかな、入り食ってますね、うんうんうん、正解は、バッハ、モーツァルト、ベートーベン、ショパン、あそう、だってバッハも、音楽の父みたいな感じで言われてますからね、さらにモーツァルトとベートーベンに関しては比較的近いんですけど、モーツァルトが大人の時にベートーベンが子供の時に合ってるんですよね、うん、そう、で、ショパンはもうだいぶ後というか、またちょっと形が変わったロマン派という、もうピアノオンリーでの曲とかをやられてるということで、美味しかった、美味しかった、
じゃあこれ、はいはい、これはちょっとね、お嬢と小室さんにはちょっと、はい、おえあれかな、不利ですか、いや逆、逆です、有利かな、え、なんだろう、なんだろう、いきます、はい、オーケスト、これはまあ文字で書いて大丈夫ですけど、はい、オーケストラと吹奏楽の違いを答えなさい、はい、オーケストラと吹奏楽の違いを答えなさい、これね、一般の人からするとね、何なのかよくわかんないんですけどね、オーケストラと、吹奏楽、まあ、確かにオーケストラと吹奏楽っていうとなんかこう学生のイメージありますけど、学生でもオーケストラもちゃんとあるんですよね、はい、ありますあります、だそれの違いがなぜかというところで、うん、あ、そうなんだ、そうです、そうです、そうです、なんかこれやってる楽器とかによって結構シビアになってくるかもしれないですね、確かに確かに、はい、そうですね、はい、では行きましょう、せーの、ドン、はい、あ、弦楽器が、あ、弦打楽器がいる、はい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 、あ、2人は弦楽器のみとですね、はい、弦楽器のあるかないか、はい、いるかいないか、打楽器が入ってるか入ってないか、あ、打楽器いらないの、はい、正解は、あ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 れ、あ、弦楽器がいるかどうか、ちょっと、あの、今日ね、ちょっと目が腫れててね、見えづらいですけど、あれ、弦楽器、みんな同じ答えだ、はい、では、正解は弦楽器を含むかどうかということです、細かい違いはね、それ以外にもあるんですけど、主な形で言うと弦楽器が入ってるか入ってないか、あ、まあ、確かにね、あの、学校の吹奏楽部にはあまり弦楽器が入ってるイメージないですね、うんうん、確かに、うん、オーケストラには入ってるということで、はい、うんうん、ということで、そろそろ最終問題に行きますか、おこれじゃあ一番難しいの行きますか、お一番難しいけど、多分答えも出せると思います、はい、なんだろう、ピアノの、うん、鍵盤の数は88鍵ですが、ですが、はい、8鍵はいくつあるでしょう、あー、わかる、絶対わかる、ピアノはやっぱり黒鍵と8鍵ありますから、で、ピアノっていうのは88鍵なんですよ、全部で、ちょっと待って、え、8鍵ですか、8鍵です、黒鍵じゃダメですか、それだったら弾いてください、あ、そっか88から弾いて数えてください、え、ちょ、え、でも分かんない、白鍵の数と黒鍵の数全部で88個です、え、ちょっと待って、え、数が合わない、え、なんでだ、え、待って、はい、ピアノは全部で88鍵あるんですが、白鍵の数は何個でしょう、やばい、待って、え、ちょっと、まあ、黒鍵の数が分かるのであれば、それから88弾いてくれれば、いいわけなんですよね、1個足りないな、1個足りない、どうぞ1個足りない、わかんない、これちょっと待って、さあ、そろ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 お時間はどうでしょう、どうですか、めっちゃ考えてる全然わかんない、なんかすごい100を超えてしまう、決め倒しようと思うと100超えちゃうから、これも勘でいこう、はい、発見の数ですよね、発見、白いとこです、ですよね、うん、白いとこですよ、はい、はい、あ、これむ、わかんない、じゃあ行きます、せーの、ドン、55、アミティが56、小室さん60、うわー、際ど、際ど偉いですね、正解は、はい、この中に今1000、嘘、なんで、正解はですね、52件でございます、はい、黒鍵が36鍵ありまして、合わせて88鍵になります、あー、うそ、はい、やば、絶対そう、残念ながら、やばい、やー、うそ、難しい、ピアノ、あ、でもね、ピアノは先行じゃないですもんね、そうなんです、あー、そっか、バイオリンだったら分かったかもしれないですね、確かに、確かに、バイオリンの、でもバイオリンはあれか、もう、はい、ブリッジみたいなものもないから分かんないとか、あ、そうですね、分かんないから、うんうんうん、なるほど、弦の数は何本みたいな、うん、というわけで弦の数は何本そんな簡単な問題出さないサービスサービスはい、というわけでね、はい、まあ、この3人は結構その音楽が、うん、
ね、知識が得意というはずだったんですけど、うん、まあ蓋を開けてみると小室さん正解率だいぶ悪かったですね。惜しかったですね。惜しいもん。惜しかった惜しかった。ダメでしたね。うん、はい、一問ちょっと怪しいぐらいでしたもんね。いやいや気のせい気のせい。気のせい。僕が見れなかっただけです、ね。気のせい。そうですそうです。まあ、というわけでね、まあまあ他にもメンバーいますので、はい、こういう感じで楽しくやっていけたらなと思います。うん、はい。はい、というわけで今週の部活動はここまで。せーの、お疲れ入部。かわいい。はい、ここで仮入部からのお知らせです。私たち仮入部は頑張っている皆さんを応援しています。この赤と黒のパーカー姿を見かけたらぜひ皆さん声をかけてくださいね。みんなが誰かを応援すればきっと世界は頑張れる。そして番組終了後20時30分からショールーム配信をします。放送内ではお伝えしきれなかった本日のゲスト小室由良さんの魅力も私たちがさらにお届けいたします。お楽しみに。はい、以上仮入部のコーナーでした。はい、ではそのままエンディングに向かいます。はい、はい、というわけでですね、番組もエンディングなんですけれども、ここで番組からのお知らせです。はい、アーティスト応援部では番組に出演したいアーティストを募集しています。お家で聴いているあなたも、すぐそこで見ているあなたも、次戦他戦は問いません。応援したいアーティストがいればどしどし番組にご応募ください。エントリーは番組ホームページからアーティスト応援部、もしくは a-ouenbu.com で検索してください。はい、はい、お願いします。はい、お願いします。まあ、さ初めてですからめちゃめちゃ噛んじゃいました。はい、というわけで今週初めての番組でしたが、どうでした？もうなんかこの感じに慣れなくて、ほうほうほう、やばい、こう見て僕らに慣れないと思います。違います違います。あのスタジオのね、スタジオの感じもそうだし、はい、今までラジオのお仕事って結構何回かさせていただいたことあるんですけど、はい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 、なんかこう公開っていうのがなかったんで。あ、そうですね。このスタジオは本当に公開というか、ほぼほぼオープンですかね。あの結構珍しいと思いますよね。だいたいこうブース下の方隠れてて、はい、窓とかで外見えるとこあるんですけど、はい、ここのスタジオは完全になんかもうあの全部ガラス、全部ガラスですよね。そうです。だからちょっと緊張しちゃって、はいはいはい、はい、でさっきもあの仮入部の2人のコメントの後にちっちゃく可愛いって言っちゃってやったー。そうなんですね。でも楽しかったです。あー、よかったですね。でもまあこれからね、はい、普通にゲストさんとか、今日はあのこのホストチームだけで分けたって感じですけど、これからゲストさんも来ていただいた時はこれはもうちょっとこうリリースをホストチームとして頼もしく受け入れてもらって、はい、でもうバシバシこう、はい、バシバシキラーワードを出してキラーワード、うん、番組を盛り上げていっていただきたいと思います。はい、頑張ります。はい、はい、まあこんな感じで大丈夫ですか？大丈夫でした？大丈夫でしたか？大丈夫、大丈夫ってどういうことですか？大丈夫ですか？掴めました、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 バッチリです。多分あの普通にこの曲でやってる番組の中でもうちの番組は異例だと思う。あ、そうなんですね。そうそうそう、あの一回ね、番組中にみんなで恵方巻きを食べるっていうあの企画をやって全然喋らないじゃないですか。そう、2分間ぐらい喋らずあの局の人に怒られるっていう、ね、ほぼ放送事故です。あのまだ映像で見てる人はまだいいですよ。はい、あのこれラジオの電波で聞いてる方の方は、はい、うん、もう無音ですしかも BGM なしですからねBGM なしきついですね。 BGM なしで恵方巻きあのくっちゃくっちゃの音やだやだ、平成もあるゆるっとした。そう、なかなか面白い企画やってるんで、ぜひぜひ、はい、なんか面白いことやりたかったら言ってください。わかりましたはい、はい、というわけで話は尽きませんが、そろそろお別れのお時間となりました。それでは皆さん、また来週、バイバーイ。バイバーイ。それぞれの日々をただ進んで、大事なものどこかで見失いかけた Show it.
いくつか